こんにちは。アマゾンサポーター、堀秀夫です。タイトル、Important Information About You are Amazon.com.au Listings というメールが届いている会員さんは、チャットワークでご質問ください。特定のブランドの商品が6月2日以降、販売できなくなるという通知です。こんなふうな文面でね。このブランドのこれちょっと名前書いてますけど、これね、このブランドの商品がね、6月2日以降販売できませんと。引き続き販売したい場合は、販売許可を取ってくださいというような内容になってます。で、これね、販売許可を取ってくださいってことなんで、すぐ取るのかなと思ったらね、どうもサポートしたらそうじゃなくて、6月2日以降止まってから、また許可申請という形になりますけどね。まあ何が必要なのか。まあ大体予想はつくんですけど、まあ何が必要なのかまだね、許可申請のボタンが押せないんで、わかりませんけど、まあとりあえずこれ来てるね、会員さんは、そういえばこれ来てましたということでね、ご相談いただければと思います。またこれ以外にも Amazon から来たメールね、これ何だろうという場合はね、いろいろ、まあ、調べたりするのも大変ですし、フィッシングとか捕まってもなんですし、急いで対応必要なこともあるかもしれないんで、まあ、お気軽にチャットワークの方、あるいはメールの方でね、ご質問いただければと思います。Amazon サポーター、堀秀夫でした。